を泡で洗浄している様子です。航空機のエンジンは飛行中に吸い込んだ埃や塵などの汚れがたまると稼働力が低下し、それを補うために多くの燃料を消費してしまいます。今まではこの汚れを定期的に水で洗浄していましたが、特殊な泡状の洗浄剤を使うことで汚れの粒子を化学的に除去することが可能となります。今日はこのエンジン泡洗浄について導入に携わった社員からご紹介いたします。エンジンの内部をより効果的に洗浄することができるようになりますので、燃費が向上します。これは1年間で最大約8万2000リットルの燃料の削減に貢献します。 CO2 に換算すると約285トンに相当します。私たち JAL グループは2050年までに CO2 の排出量を実質ゼロにするカーボンニュートラルという目標を持っております。この達成に向けて泡洗浄が一助となると考えました。泡洗浄は水洗浄に比べて作業時間が増えるという懸念点もありましたが、それ以上に環境に良い取り組みをすべきだと思い導入に至りました。リージョナルジェット機での泡洗浄は世界初の試みだったので大きなチャレンジでした。エンジンの泡洗浄を定期的に実施、 CO2 排出量の削減に貢献してまいります。またエンジンメーカーとも継続して情報交換を行い、より良い実施方法についてさらなる検討を進めてまいります。今後もこのような地球環境に優しい取り組みについて航空機整備という領域から積極的に取り組んでまいります。